何ですか？何してるんすか？ちょっと店長、この店員さん態度悪くないっすか？時給減らした方がいいんじゃないっすか？いつもの悪人面が見る影もなくなって、違うんすよ先輩。笑っちゃいけない時って沸点下がるじゃないっすか。もう次は絶対笑わないっすから。先輩のスマイル見ても先輩でもからかって今日を乗り切るとしよっかな。抜けなくなってしまって。しまえ！決勝！何すんすか！すまん。ついでなんで叩くんすか？